ありがとうございます。拍手だけ投げて、どうぞ。はい、よろしくお願いします。何があったか知らないけど、たまたまなんて7年ぶりだろう。季節感のない服を着てさ、そっちはまだあったかいんだな。忙しい街だろう、お祭りみたいだ。お前といたら不思議にそう見える。でもこの店のマスター言ってたよ、東京生まれが本当は田舎もんだって。夢と現実はいつも少し違う。俺はどうだい、あの頃とどこか変わってないか。授業中抜け出して自転車置き場、約束なんかいらんかった。晴れた空、南風、それだけでいい。防波堤でただ未来を波に浮かべて。お前と二人でこうしているとあいつらが入ってきそう。いつでも会えるさって別れたけど、もうあそこには帰れないんだな。今が少しずつ遠くなったけど、お前の言葉あの頃と何も変わってないな。歩道橋、捨て看板、立体駐車場、行く場所なんてどこにもない。でもこうしてこの街で飲んでる景色は、防波堤で見たあの日の夢の景色だ。はい、ありがとうございます。BEGINさんの曲で防波堤で見た景色という曲をさせていただきました。ちょっと今日一番忘れたらあかん楽譜を忘れてしまったので、ちょっと次の曲ちょっと手間取りますが、次の曲もですね、レギンさんの曲で、三線の花という曲を聴いてください。いつしか忘れられた、おじいの形見の三線、床の間で誕生祝いの島酒にもたれて、誇りを指で撫でて、緩んだ糸を巻けば退屈でたまらなかった。島唄が響いた、鮮やかに
よみがえる。あなたと過ごした日々は柔らかな愛しさで、この胸を突き破り、咲いたのは三線の花。あなたがいた場所に座れば、アルミの窓から夕月が昇る。家族を眺めながら飲む酒はどんな味、眠りにつく前の歌は誰の歌。喜びも悲しみもいつの日か歌えるなら、この島の土の中、秋に泣き冬に耐え、春に咲く三線の花。この空もあの海も何も語りはしない。この島に暖かな風となり、雨を呼び、咲いたのは三線の花。秋に泣き冬に耐え、春に咲く三線の花。場所を選べない、いつでも探しているよ。
どっかに君の姿を、向かいのホーム路地裏の窓、こんなとこにいるはずもないのに、願いがもしも叶うなら、今すぐ君のもとへ。できないことはもう何もない、全てかけて抱きしめてみせるよ。寂しさ紛らすだけなら誰でもいいはずなのに、星が落ちそうな夜だから自分を偽れないわ。季節よ移ろわないで、ワンモアタイム、ふざけ合った時間よ、いつでも探しているよ、どっかに君の姿を、交差点でも夢の中でも、こんなとこにいるはずもないのに、奇跡がもしも起こるなら、今すぐ君に見せたい新しい朝、これからの僕、言えなかった好きという言葉も、夏の思い出が回る、不意に消えた鼓動、いつでも探しているよ、どっかに君の姿を、明け方の街桜木町で、こんなとこに来るはずもないのに、願いがもしも叶うなら、今すぐ君のもとへ。できないことはもう何もない、全てかけて抱きしめてみせるよ、いつでも探しているよ、どっかに君の笑顔、急行待ちの踏切あたり、こんなとこにいるはずもないのに、命が繰り返すならば、何度も君のもとへ。欲しいものなどもう何もない、君の他に大切なものなど、曲はですね、山崎正義さんと同じ事務所らしいんですけども、あまりこの正直有名な方じゃないんですけども、浜畑洋平さんとかがいらっしゃって、浜畑洋平さんの曲をちょっとですね歌いたいなとは思うんですけども、楽譜忘れたもんで、ネタだけ仕込んでませんこれもね、ネタやネタやいいんですけどね、ほんまに一番忘れたかんのが楽譜なんですよ、僕の場合は。ギターは貸してもらえるし、よく貸してもらうんですけども、一番さっき見れなかんやつを、はい、あ、そうですね、そうですね、ほんまですね、気持ちいいな、あの静かな、さっきまでいたはった方がスーッと、ね、いなくなり、いい先生、またちょっとね、その、静かなところで、浜畑洋平さんの曲で、無責任って曲があるんですけども、
ありがとうってつぶやいた。本当の自分を守るために、数えきれない嘘をつくだろう。まっすぐに歩いてゆくために、山ほどの回り道するだろう。大丈夫さ、大丈夫さ、大丈夫さ、大丈夫だよ、大丈夫さ、大丈夫さ、大丈夫さ、だから笑っていてほしい。諦めるにはちょっと早くて、引き返すにはもう遅い。不細工にあがきながら、今日また見送ってる。迷い立ち止まる日が来るだろう。眠れない夜もまたあるだろう。でも泣きながら僕ら生まれてきた。笑うために生まれてきたんだよ。大丈夫さ、大丈夫さ、大丈夫さ、大丈夫だよ、大丈夫さ、大丈夫さ、だから笑っていてほしい。大丈夫さ、だから笑っていてほしい。諦めないでいてほしい。30分で2曲からなんと5曲歌えるまでに成長しました。ありがとうございます。譜面忘れてから3曲でやめたのかな。そう、譜面忘れてもう5曲歌ってやるという、まあでもまだあと10分あるんで1曲歌えるんですけども、まあね、今日こんないい天気のところで久しぶりの野外で、すごく気持ちいい状態で歌わせていただけて幸せなと。ちょっと暑いけど、外も面白いやろ。外もいいですね、本当にね、もう何年ぶりかですけど、外は。まあ、今日は、こうやって野外で歌わせていただいて、まあ、何が嬉しいかって、フーガさんに会えたこと、会えたっていうか、フーガさんがね、僕のことを覚えてくださったんです。そうなん、ね、もうまさかね、まさかです。僕、大体ね、多分皆さんはすぐ覚えていただけるし、僕ね、すぐ忘れられるんですよ。どこ行っても、覚えてもらえないんですよね。で、3回会って、始めましたって言われてるのがね、2人いらっしゃいます、今まで。僕、絶対忘れません、2人います。誰その2人は、ね、和歌山の方です。和歌山の今ちょっとくくってはったらやめはりましたけど、坊さんとね、ちょっとね、年配の方でね、いかつい方で、はい、犬さんですよ。犬馬さんっていう方がいらっしゃる。丹羽明さん言うてしまった。言うてしまった。
庭さんの場合はしゃあない、年のせいやから、ね、まあ、それはね、皆さんによくおっしゃいます、それはしょうがない、まあでも今日はね、本当にね、あの皆さんにとって当たり前のことが僕にとって当たり前じゃないです、覚えていていただくということ、僕はね、大体ライブの数少ないんで、あの皆さんのこと全部覚えてます、はい、仕事から商売するんで全部覚えてます、全員覚えてます、あの今日発表したってね、川崎さんですね、川崎さんね、僕ね、川崎さん覚えてはれんと思うんですけど、僕2回目なんですよ、あの2回目です、僕ね、あの某トールさんが行けなくしてしまった坂東の店で一回お会いしたんですけどね、もう皆さん覚えてるんですけど、ね、はい、あの今日はそんなライブで、まあ食事されますけども風磨さんに覚えていてもらったってことが今日来た甲斐がありました、ありがとうございますそんな感謝の気持ちを込めて最後にですね、じゃあ覚えてたら、ちゃんときっと車の中で誰やったかなと必死になって思い出してて、それはそれで嬉しいです、それもありがとうございます、あの最後の曲です、ちゃんとできる方、あのただそれだけの歌っていう曲を最後に歌わせていただきます、ありがとうございました、慎太郎でした。私が今から歌うのは世界を平和にするような、そんなに大したことじゃない、そんなに偉そうなものじゃない、ただ私の近くにいる人がいつでも笑いるように、ただ私の大事なあの人がなるだけ長生きするように、そう願いながら歌う、ただそれだけの歌、私が今から歌うのは誰かの背中を押すような、そんなに大層なことじゃない、そんなに立派なものじゃない、ただ私の近くにいる人ができれば泣かずに済むように、ただ私の大事なあの人がもう一度立ち上がれるように、そう願いながら歌う、ただそれだけの歌、私が明日も歌うのは小さな声で歌うのはそんなに大きなことじゃない、そんなに強気なものじゃない、ただ私の近くにいる人が生きる喜びに満ち満ちて、ただ私の大事なあの人が幸せこぼさずいられるように、ただあなたがあなたのそばにいる誰かを切なく思い出し、ただあなたがあなたの大切な誰かを愛しく思うように、そう願いながら歌う、ただそれだけの歌、ただそれだけの
はい、ありがとうございました。仁太郎でした。ありがとうございました。ちゃんと歌いたい。